市場に、来たー。こんにちは。個性的な物件をご紹介する、ゆっくり不動産です。いやー、関東はこれまでなぜか東京23区内の物件ばかりだったのですが、ついに千葉県初上陸。というのも、以前内見した夢が詰まりすぎな、特大ガレージハウスの兄弟物件が登場したという情報をキャッチしまして、これは見に行かないかんばい。ということで、千葉市にやってきております。前回内見したガレージハウスは、なんといってもチャンネル史上最大160平米もの広さで、間取りも 3LDK SGSGWR ではなく 3LDK プラス S という特大戸建てでしたので、家族も予算もそれなりに多い方向けでした。で、今回の物件はややコンパクトにしたアパートメントスタイルの変形バージョンということで、これまた楽しみでなりません。前回は惚れすぎてガチで板橋移住を考えてしまいましたが、今回は千葉移住をしたくなってしまった時のために立地も事前にリサーチ済みですよ。千葉駅からも徒歩20分程度と、中心部からさほど離れていない立地でありながら、こんなほっこり系の公園がある住宅街エリア。ゆかり地。ということで、建物へと向かいましょう。ラーメン並盛りで。食券を先に買うシステムです。間違えて AK ラーメンに来てしもたもんね。いや、腹が減っては内見はできん、ということわざがあるくらいですからね。家系ラーメン好きには立ち寄り必須な杉田屋さんがご近所な時点で、ゆかり地。というわけで着きました。今日も茶番にお付き合いいただきありがとうございます。なんじゃこりゃー。アパートメントというか、これはおしゃれな倉庫ばい。板橋の特大ガレージの特徴を引き継ぐ、オールブラックな外観。車やバイクのガレージというか、もはや飛行機の滑走路と格納庫やないかい。センス良すぎ。こりゃ設計士さんに聞きたいことが120個くらいあるなぁ。と思ったら今回、設計士さんに質問できました。新築とのことですが、入居はもうされてるんですか？いえ、完成したばかりで入居はまだこれからです。入居するとこんな感じになるイメージです。かっこよすぎ。惚れてまうやろ。なんですかこのヤバかっこいいシリーズは。前回の特大ガレージハウスもコメント欄で済ませてが爆発してましたよ。ありがとうございます。当社は車好きな方向けの住宅プロデュースを長年やってきておりまして、賃貸向けにはガレージアパートメントというシリーズで開発しています。なるほど。センスが良すぎ、と思ってましたが、そういう経緯だったんですね。いやもう、飛行機が飛び立っていきそうな感じというか、戦車が走っていそうな感じですね。実際、飛行機の格納庫、ハンガーと滑走路、ランウェイをイメージしてデザインしているんですよ。住宅街に突如現る飛行場。やばすぎです。1階にはガレージシャッターと玄関ドアが並んでいますね。当チャンネルをいつもご覧いただいている皆様はお分かりの、あれ？これは長屋ですね。はい。1階にガレージ、2階に居室という構成になっています。左側の建物はガレージ棟です。ガレージだけで借りることもできます。いやー、前回の戸建て4棟のバージョンも良かったですが、今回は世帯数も増えていて、車やバイク、アウトドアが好きな人の素敵なコミュニティになりそうですね。週末にはみんなガレージで思い思いにマシンをカスタムしたり、ビール飲んだりしてる光景が目に浮かんできます。あ、これはモデルルームならぬ、モデルガレージですね。ちょっと覗いてみましょう。夢のバイクガレージ。バイク好きの楽園やないかい。バイクを置けるだけじゃなく、作業するスペースもあるし、お気に入りのコレクションをこんな風に並べられたら最高だな。バイク買いたいのに置く場所がなくて買えない僕からしたらまさにパラダイス。でこれは、まさに欲しかった Z900RS。もう内見やめてこれ乗って帰ります。さようなら。あ、でも家に置く場所ないっちゃけどね。夢が広がりますね。先日公開した沖縄の360度開口平屋で過去一住みたい。なんて言ってましたが、これを見るとガレージは絶対欲しいな。なんて物件を見るたびに欲しいものが目移りしてしまう今日この頃。で、こちらには車が止まってますが。あ、ここは共用の洗車スペースです。まだ設置が完了していないのですが、ハイボッシャーの洗車設備が設置されます。表せて。自宅の敷地から出ずに洗車できるなんて、車を持ってる人には素敵すぎる共用設備。こんな晴れた休日だったら朝から洗車したくなっちゃいますね。
本当に車好きに嬉しい環境が揃っているなぁ。これはリアルに滑走路。ってやってみたくなっちゃうかっこよさ。このデザインの遊び心がツボです。ということで、外観や共用部は存分に味わわせていただきました。室内の方へ行ってみましょう。部屋はメゾネットになっており、69平米と56平米の2タイプあるようです。まずは広い方から見ていきたいと思います。はい、こちらがシャッターが閉まった状態。ポチッとな。前ガレージ感があってこれはいい。ちなみに、シャッターの部分をスチールフレームに変えることで、店舗や事務所で使うこともできるんですよ。はぁ、こんな感じになります。以前からガレージハウスを店舗や事務所で借りたいという希望が多かったので、専用のアタッチメントを自社で開発したんです。何これかっこよすぎ。必要なものは作ってしまおうという LDK さんのスタンスに痺れます。では玄関入ってみましょう。なんとガレージ。はい。改めまして、こちらがガレージ部分。これですよ、これ。前回と同じくマットブラックな鉄骨むき出しのクールな内装です。こちらの大きいタイプは車とバイク2台置いてもゆとりがありますよ。素敵すぎ。いやもう、たまりませんね。ちなみに、ペットも OK です。バウー。って感じの犬が似合う空間。ところで、一目惚れしてしまうこの倉庫っぽい内装ですが、断熱とかどうなってるのかしらなんて疑問も湧いてくるのですが、そのあたりはどうなんでしょう？外断熱という方法で断熱材は床も含めてしっかり入っています。内断熱にすると、室内がボード張りになってしまうんですね。内側の壁や骨をこのように見せたかったので、内断熱ではなく、外断熱を採用しています。倉庫が寒いというイメージは断熱しないからなんです。ちなみに、このシリーズは北海道にも立ってるんですよ。寒い地域では断熱材を厚くするだけなんです。北海道でこの質感。この見た目で断熱バリバリに入ってるとは驚きです。しかも全国にこのシリーズが増えているとはなんとも楽しみですね。ガレージハウス自体は最近では賃貸物件でも少しずつ増えてきていますが、このブラックな外観とマットな質感は他に見たことがない気がします。そうですね。木造のガレージハウスは多いですが、鉄骨というのはほとんどありませんでした。木造の場合、不燃材料を使う必要があるので、こういった武骨な雰囲気を出すのが難しいのですが、オリジナルの軽量鉄骨の仕組みを使って、このシリーズを開発したんです。ブラック螺旋階段。ちなみにこの螺旋階段もオリジナルで開発したものです。ないものは、作ってしまおう。ホトトギス。いやー、いつも見ているビーフンさんのオリジナルバスも驚きでしたが、LDK さんのオリジナリティにも脱帽です。前回は一人で内見して、済ませて、と騒いでるだけでしたが、設計士さんのお話を聞いてみると建物のことがずっとよくわかって新たな感動がありますね。はい、ということで2階に登ってきました。マットなブラック内装にフローリングというのはこちらでも健在。靴をガレージで脱いでくるのか、2階で脱ぐかはお好み次第でしょうか。壁はブラックな塗装仕上げです。はい、軽装度です。なるほど、この質感がいいですね。で、こちらは、水回りでした。ブラック内装なだけでなく、レイアウトもなかなか癖がありそうです。洗面台の左右には棚を置けそうなゆとりがたっぷり。トイレのポジショニング度限納豆と、びっくりしましたが、洗面台の中身はホワイトな棚。トイレの主張が強いじゃんね。早く見に来い、とトイレの叫びが聞こえてきますが、こちらは収納。そしてこちらは洗濯機スペースです。で、トイレの癖がすごいんじゃ。欧米か、と突っ込みたくなるトイレ周りの贅沢なゆとり。そしてこちらは浴室のドアでしょうか。なんともユニークな L 字型のゆとり系水回りスペース。ちなみにトイレに座ったビューも確認しておきましょう。洗濯機ビュー。いやー、板橋の前作は広大な水回り空間でびっくりしましたが、こちらも負けない癖あり水回りですね。浴室は、こちらはシンプルなユニットバスでした。デザイナーズ物件だと、水回りはキュキュッとコンパクトにして、風呂はスケスケ。というのをよく見るので、その先入観がありましたが、このガレージハウスシリーズは真逆を行くスタイル。
物件によって、設計士さんによって、こだわりは全く異なるというのが面白いです。さて、続いて居室の方へ。ジーザス。天井高。ブラック内装だけどこの天井高で、高い窓からの光で昼間はしっかり明るそうです。ここが LDK スペースで、上にはロフトがあるんですね。いやー、この内装にどんな家具をレイアウトしていくか妄想するだけで楽しくなっちゃいます。家具を入れるとこんな感じです。いや、かっこよすぎ。アメリカンな子守感。で、こちらはキッチン。シンクもコンロも小さめな設定ですね。まあ、このアメリカン子守感な住人さんなら、ハンバーガーやらピッツァをウーバーイーツするのが似合いますので、必要十分なサイズにしているということでしょうか。料理よりも車やバイクをいじりつつ、時にはこの鉄骨で懸垂しちゃうくらいのアメリカンマッチョを想像しちゃいましたよ。あ、よく見るとキッチンの壁がガレージシャッターのようなデザイン。ここが冷蔵庫スペースですね。では、ロフトへと登ってみましょう。屋根が斜め。というかアーチ状になっているんですね。確かに外観でそんな形をしていました。フローリングが張り巡らされた広めのロフト。ここだけで約29平米と贅沢な広さです。キングサイズのマットレスも余裕で置けそうですし、あんなものやこんなものも色々しまっておける収納スペースにもなりそう。なんじゃこりゃー。と思ったら、ネットのルーターなどをつなぐジャックだそうです。どこか、ジーザスな雰囲気が出ています。まるで飛行場のような外観の建物の中に、おしゃれなガレージと居住空間があって、こんな屋根裏秘密基地があるなんて、楽しさしかありませんよ。ロフトから見下ろすとこんな感じ。家具を入れるとこんな感じです。家具のセンスありすぎ。こんな暮らししてる人いたら、惚れてまうやろ。ということで、以上が広いタイプ69平米でした。こちらが間取りです。この間取りは何と呼べばいいのだろう。ガレージと、LDK と、ロフト。全くわからんばい。ガレージ、リビング、ベッドルームで TLB シリーズと名付けています。なるほど。ポータルサイトさんには、んなもんないです。と言われてしまいそうなので、形式ばって考えるならガレージを個室にして 1LDK プラスロフトかな？もう、何 LDK という概念にとらわれるのやめませんか？と声高に言いたくなってしまいますね。では、狭いタイプもさらっと見ていきましょう。はい、こちらが56平米の小さいタイプです。幅が90センチほど狭くなった形です。こちらにバイクを入れるとこんな感じです。テント張ってキャンプできますね。ちなみに、こんな感じでリビング空間として使って、バイクは向かいのガレージに置くという使い方もできますよ。なるほど。ガレージとして車やバイクを置くだけでなく、自宅兼オフィスや自宅兼お店のような形でも使える柔軟性があるのが面白いですね。先日ご紹介したカフェが部屋な物件のように自宅時々職場という使い方もできそう。こちらはキッチンがこのポジショニング。そして水回りは、コンパクト。今度はトイレが隠れていませんでした。トイレの主張が強いじゃんね。鏡に映りたがるトイレ。かわいかー。LDK 部分はこんな感じです。確かに幅がキュッとコンパクトになった印象です。家具のレイアウトもキュッとまとめる必要がありそうですね。ロフトは十分広そうです。はい、ということでこちらがコンパクトタイプの間取りです。さっきとほぼ同じ。まあ、幅が小さくなっただけなので、キッチンの位置と水回りが少し変わった形でしょうか。いかがでしたでしょうか。ガレージハウスのアパートメント版。
160平米の巨大戸建てと比べて、キュッとコンパクトに一人か二人暮らしをイメージした趣味に没頭できる空間。お気に入りの車とバイクを持ち込んで、一度こんな生活がしてみたくなりました。ガレージ物件という個人的にお気に入りのジャンルにすっかり魅了されてしまい、他の都市に立つ物件も機会があれば見てみたいなと思ってます。乗らせて、走らせて、住ませて。次回も個性的な物件の内見を予定しています。お楽しみに。じゃんけんぽん。うふふふふ。チャンネル登録してね。してね。しとると？そうね。グッドボタンもしたと？ありがとねー。